はい、というわけでどうもマルトラです。今回はジャンプチなんですけども、今日から1900万ダウンロード感謝祭クリスマス編が開催されました。ホーム画面もそれ用に雪が降っているというわけで、まあ楽しんでいくんですけども、まあ特設サイトでなんか新たなもらえるもんあるんで、ちょっともらっていこうかなと思います。はい、というわけで特設サイト飛んできたんですけども、今回のクリスマス編の主役真冬先生とセナがね真ん中にいて、まあいろんなキャラクターが囲っているというわけで、まあ結構かわいい、かっこかわいいサイトに変わってますね。んーで、何もらえるかっていうのは、まあもうね書いてあるんですけども、どれや、あこれか、このボタンからもらえる、これ12月22日今日からここ受け取るタップしたらルビー500個、これもらえます。はい、もうすでにもらえるってもらってる人いると思うんですけども、まあぜひともね、これはここ来るだけでもらえるんで、はい、ルビー500個ってガチャ1回目の10連半額分に相当されるんで、まあつまり限定ガチャ10連1回引けるのが無料でもらえるんで、これはもう忘れずに絶対に受け取っていきましょうという感じで、僕も受け取りました。はい、ありがとうございます。まあ、真冬先生をお迎えする準備はものすごく順調に進んでいるんじゃないかなと思う。そんでもってもう一つ、まあるんですよね。これ何がもらえるっていうわけではなく、ツイッターでなんか行われているキャンペーンなんですけども、これも、このサイトにあるんですけども、あちょっと読み込みが重い、あそのキャンペーンっていうのがこちらなんですけども、ツイッターキャンペーン第2弾クリスマス編いいねキャンペーンというわけで、これちょっと見ていこうかなと思うんですけども、1225いいね達成でアンケート1位のアイテムを全員にプレゼントというわけで、もうね余裕に達成されているんですけども、アンケートこれですね、この中から見事投票1位を獲得したものが全員に配られるというまあキャンペーンですね。星5確定10連チケット宝玉かけら5個スタミナ500というわけで、これ皆さん何が一番欲しいか、まあ投票、まあ、してみるのいいんじゃないかなと思います。これ結構ラインナップ激アツですよね。星5確定10連チケットに関しては来年アップできますし、宝玉のかけらも捨てがたいし、スタミナ500も欲しい、全部欲しいんですけども、まあ僕もね後から投票しようかなと思います。なんか動画の中で投票してしまったら、なんか僕も言うて配信者なんで、なんか組織票みたいな入ったらなんか怖いんで、後でやろうかなと思うんですけども、まあぜひともね皆さんも投票してみてください。はい、まあ、この2つがね今日から特設サイトにてなんかやれるんで、ぜひともやりましょう。